変な日焼けしちゃったからショック。夏らしくて可愛いですよね。オフショル、オフショル好きです私。可愛いでしょ。これこうこうもできる多分。ダメだねこれ、普通にオフショルでちょっと巻いてみた。夏感。なんでこんな夏感なのかっていうと、今日は夏っぽい歌を歌っちゃおうかなみたいな感じなんですよ。歌っちゃおうかなって感じ。はい。誰もありがとうございます。本気がいい。ポニテがいいの？でも最近ポニテ多かったから下ろしてみました。夏っぽい曲はカラオケでやろうかなって思ってます。なんだろう。とりあえず探してみますね一回。イヤホンつけて。イヤホンつけました。カラオケで、これ毎回やり方忘れちゃうんだよ。やばい、コンタクトが張り付いてきた今。コンタクトがやばい、目に張り付いてきた。夏曲やっぱいいですよね。夏曲ですね。少々お待ちください。これでいいかな。よし。なんかね、このイヤホンじゃないとカラオケできないみたいで、ちょっとカラオケの時はこれにしようかなって思って。はい、よし。友達の名
だけでなぜか何も言えなくなるよ。こんな思っているのに、カチューシャ外しながら長い髪をほどくように、いつの間にか大人になって、僕の手には届かないくらいもっと好きになるよ。エビエビエビデイ、エビエビデイ、カチューシャか。エビエビエビデイ、エビエビデイ、アイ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 、よっしゃ行くぞー。砂浜は君に似て、思い通りに歩けないよ。寄せる波、避けるたび、二人の足跡消されてしまった。確かなものなど何も欲しくはないよ。無邪気な君と来年も海に来られたら、カチューシャしてる君に僕は何回恋愛中、同じクラス出会った日か綺麗になった今日までずっと季節なんだ。ということでそこも歌いますエコーかけてみたらいい感じになりましたねパチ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 、いやー夏ですね。めちゃめちゃ懐かしい曲かけてみました皆さん好きですよねこの曲、エブリデイカチューシャ。めちゃめちゃ MV とかもすごく好き私。はい、次なんだろうな、次夏曲といえばなんだろうな、夏っぽい曲を歌いたいですね。よし、
灼熱の砂浜寝そべった水着ショー海のその青さ空まで染みる散らばったジュエルがキラキラと輝いて目移りするどこがついかとか見当もつかない。どれくらい思えば愛しさを形にしてあなたまでちゃんと伝わるの。友達じゃなく恋人じゃない、自由な距離さ、いつの日にかきっと変わる。あ、わかるな。渚で一番可愛いか、当然私は自信ある。渚白黒つけようじゃないか、夢の中でキスをキスをしよう。途中間違えちゃった。はい、なぎいち歌い終わりました。いやーめっちゃ夏、もうねこういうオフショルとかも来てるし夏ですね。あ、僕らのユリイカ僕らのユリイカ、はいよ。いやーいいですね夏曲。そうですね、NMB さん夏曲いいですよね。今日は30分配信だからどんどん行こう。
の青よりもっと深い青だ。湾の内側の海は色変えきる。なぜ恋人たちはここまで来るのだろう。愛を囁くには何音が必要。原付バイクを飛ばして家まで帰る道筋、わざと山川を選んできた。そういう友達の境潮の流れ次第。なぜ大人になると正直になれないの。愛の告白には砂浜が最適。二台のバイクが並んで国道からの脇道、海に行こうって言い出したのはどっちが先だってよかった。僕らのユリイカ思わず叫んだ。まさか同じ気持ちを持ち始めたこと分かった。これだとピンときたその時、ギリシャの言葉を思い出したんだ。はい。皆さん、無理やってますか？はい、夏曲ということで皆さん、かき氷でも食べながら聴いてください。あ、余っちゃった、尺が。僕らのユリイカ発見したんだ。ずっと近くにいたのに初めての感情を、夏の太陽に目を細めた時、君のことを綺麗だと思った。ありがとうございます。いや、夏曲素敵、いいですね。パチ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 、次何がいいかな。次なんだろう、どんどんなんかちょっと選んじゃいますね。思い出した、思い出したというか、いいものを思い出した。よし、これだ、夏曲といえばこれだ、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 これだ。日向さんのその声にやらせていただきます。かき氷にあなたが好きなもの目には私を好きになってね。
れてるよ。大きく手を振ったのにまるで気づいていない、自由な飛び魚だね。ちょっぴり拗ねたふりして、愛を裏返して、背中でも行こう、誰か手を貸して、さあオイルを濡れないから。波のりかき氷、あなたが好きなもの、他の何か目に入らない。波のりかき氷、あなたが好きなもの、勝手に満足げね。メロンのかき氷を食べながら笑った、頭がキンとするよ。好きなものに囲まれて、あなたは幸せでしょ。少年のように空の太陽闇を見てみても、山盛り街ぼっけ、二人はどうなるの、後になって寂しくなるよ。山盛り街ぼっけ、二人はどうなるの、かき氷とか共通語はどこにあるのだろう。私じゃダメかな、私じゃダメですか。一番じゃなくても構わないからね。波のいいかき氷、あなたが好きなもの、他の何か目に入らない。波乗りかき氷、あなたが好きなもの、三つ目には私を好きになってね。夏が終わる前に、はい、ということで波乗りかき氷を歌いました。イエーイ。これはですね、日向さんのソロ公演の時バックダンサーとしてやらせていただいている曲です。やばい、コンタクトが大変目に張り付いているやばい、大変目に張り付いている。いやー痛くなってきた。ドライアイなんですよ私、本当に痛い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 。そうですね、今日はリエさん、北原リエさんのお誕生日でもあります。おめでとうございます。イエイあと1曲ぐらい歌いたいなって思うんですけど、何がいいですか。あ、目大丈夫です、ありがとうございます。そう、視力悪いんです私。何がいいですかね、最後、最後の1曲何がいいですか。NGT の曲にしますか。オフショアガール乃木坂ですか、乃木坂さんですか。夏曲で、夏曲なんだろう、ポティットグループがいいですね。ポニッシュ、マックスとき
まあでも夏曲できたので、あ、サステナブルいいじゃん。サステナブルっぽくない？ちょっと衣装も。サステナブルのあの時の CD で初めてその AKB さんのカップリングに選ばせていただいて、本当になんか思い入れのある曲というか、本当ね大好きなんですよサステナブル。シャーベットピンクね。まだ出てないから歌う、出たら歌います。じゃあ最後の曲です。季節は終わってしまった、君を一度も誘えなかった、忙しいって聞いてたから、悪いかなって躊躇した、僕のスマホに残ってた写真、微笑む去年の水着の二人、恋が盛り上がってる時は気づかないことがある、あれっきりこれっきり、そんなの悲しすぎるじゃない、どんなことあったとしても僕は変わらない、あれっきり会ってない、このまま忘れられるものか、そう本当の気持ちだから、ずっと好きでいさせて、寂しく思う僕の考えすぎだって、笑われるだろうか、好きでいたい、そばにいたい、君への思いは永遠だ、時がそう過ぎ去ったって日はもう沈まない、好きでいたい、また会いたい、一度も忘れた日はない、今の僕にできることは好きで続けること、私を客観的に振り返っちゃダメなんだ、どんな風に思われてもいい、もう一度もう一度君を誘いたい、あれっきりこれっきり、そんなの悲しすぎるじゃない、どんなことあったとしても僕は変わらない、あれっきり会ってない、このまま忘れられるものか、そう本当の気持ちだから、ずっと好きでいさせて、好きでいた、
これからもずっと。イエーイ。ありがとうございました。パチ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 、サステナブル歌い終わりました。ありがとうございます。めちゃめちゃ夏曲ですね夏曲ですたまにねカラオケ配信も楽しいですね。やっぱりこのイヤホン取っといてよかった最高でした。本当ですか、ありがとうございます。嬉しい嬉しい嬉しい短時間でたくさんの方が見に来てくださって嬉しいです。で今度なんかいつもカラオケ配信30分なので今度もっと撮ろうかな。ちゃんとセトリとかも考えてはい、ということで皆さん夏を感じられたでしょうかたくさん夏曲歌ったので皆さん今年の夏もよろしくお願いしますということであと告知になってしまうんですけど、今ただいまですね、あのオンラインおしゃべり会の方の受付が行われております。はい、ということでまだあの申し込みしてないよって方とか、したけどもっとおしゃべりしたいよって方、ぜひぜひ、チェックよろしくお願いします。あのツイッターの方にツイートしたんですけど、あの日程とあとこの日何かするよとか細かいこととかもあのちゃんとまとめてツイートしたので、よかったらそちらの方もご覧ください。ということで今日は30分配信なのでここも辺で終わりにしたいと思いますたくさん歌いましたねよかったよかったはい、ということでありがとうございました。今日は珍しく肩出しですねということではい、なんか歌ったらすごくなんかいい感じ楽しくなりました。はい、ありがとうございました。目薬出してね、ありがとうございます、すいません心配させてしまって。はい、ということで今日はこの辺で、ゆふともね途中でたくさん送ってくださってて嬉しいです、ありがとうございます。コメントも見てくださった方もありがとうございます。今日はですね48グループの夏曲を歌ったんですけど、 NGT も夏曲を出すということで、そちらの方もシャーベットピンクの方もよろしくお願いしますということで、はい、今日はこの辺で終わりにしたいと思います。ありがとうございました。またねバイバーイ、おやすみなさい。